はい、それではワンポイントアドバイス始めさせていただこうと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ黄色い子からお名前を教えてください。はい、こちらがボスです。こっちがちーちゃんです。はい、ちょっと寒くて震えちゃってますね。はい、はい、寒いですね。じゃあちょっとお悩みといいますか、はい、聞きたいことがあれば教えてください。散歩の時に、はい、多頭なので、はい、2頭いっぺんに散歩に行くんですけど、はい、どうしてもお互いが好きな方向に行ってしまって、その上引っ張っていくので、はい、結構大変なんですね。なるほどね、はい、これは多頭飼いでは結構あることなんですけど、はい、まず引っ張り癖を直したかったら、まあ、僕の中では一般的には、はい、歩行訓練をしっかりしなきゃいけないです。あ、はい、それは専用の首輪をつけるのかとか、おやつ使ってやるのかとか、やり方はいろいろあると思うんですけど、はい、結構本格的に訓練をしないとできないので、まあ、ここでちょっとアドバイスっていうと物足りないかなと思うので、歩く時の注意点、はい、これだけちょっと控えといてもらうと、はい、少しは楽になるかなっていう気はします、はいはい、犬を散歩する時に気をつけたいポイントって僕はいつも3つあるって言います、はい、1つ目が止まらずに歩く、つまりこう言ってもこう言っても、人間がまっすぐ歩くんだったらこう歩いてれば勝手にこうなってきます。あ、はい、クロスしたとしてもやっぱり進む方向が決まっていればどうしてもそっち側に寄ってくる、はい、ので、まず止まらずにしっかり歩くってことが大事です。はい、もちろんおトイレするときは止まってあげてください、はい、どっちかがするときはね、はい、歩くパートのときはしっかりと止まらずに歩くこと、はい、とにかくそこにまっすぐ行きましょう、最短ルートで行きましょう、はい、っていうことです、はい、止まらずにまっすぐ、最後は自分のペースで、人間のペース、はい、だからボスが走ったから走ろうとかじゃなく、チーが止まったからゆっくり行こうじゃなくって、人間が決めたペースでずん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 歩いていく、これを3つを気をつけるだけでも、はい、特に多頭飼いとかは結構楽になります。もちろん前に飛び出しちゃって大変っていうこともあります、はい、それはこのやり方では多分直しづらいんですけど、はい、右行っちゃう、左行っちゃう、ごちゃごちゃしちゃうっていう場合は以上の3つ気をつけていただければ、今よりは楽になるのかなと思いますので、はい、ぜひ実践してみてください。あ、はい、わかりました、はい、ということでワンポイントアドバイス以上です。